乾杯。はい、行ってらっしゃい。まあ、あの人潰して。オッケー。男ってのは可愛い女の子に継がれた酒は飲み干すもんだ。金田さん、この子役者なんだけど使ってあげてよ。ルナです。モデルとかアイドルとか顔が良くても食えないやつは多い。ヤッホー、楽しんでる。会員制だからバレるリスクも少ない。結構多いぞこういう店。結局俺らは口の固い同業者としか遊べないからな。カジュアルに遊ぶならこういう場所がちょうどいいわけだ。飲んでねえな、姫川。やべ、バレた。飲め。はいはい、飲みますって。飲め飲め飲め。俺は養護施設出身でさ、施設出た後金田一さんに何かと面倒見てもらったんだよ。養護施設。姫川がまさにそうだった。人聞きの悪い。だってそうだろうが。お前たちの芝居は似ている。欠けてる人間の演技だ。人とは違うから周りを観察して。確かにその気はあるかもな。だが終盤の演技、本物の感情が見えた。あれは本物のやつだ。面白い。すぐ自分の手柄にする。何にもなかった。こいつを売れっ子まで育ててやった。なのに飲まねえ飲め飲め。俺が育てた。すまんな、おっさんの過去話はいずれ引き出してやるから。今日はあなたと話がしたかったんです。このタイミングを待っていました。何これ。俺と姫川さん、父親が同じなんですよ。